きますね、そっちの。よもぎってもしかしてこれ？あ、そうです、そうです。やったすごい。イエーイ。イエーイ。素晴らしい。あ、そうですね。よもぎがわかるぞ。わかるぞ、すごいすごい。ほんだら、よもぎも春木と一緒で、先っちょの方が、あの、本当に硬いんですよ。よもぎこそが、繊維がすごく強いです。よもぎここに詰めましょうか。はい。で、そっち入れさせてもらっていいですかね。で、ここにお湯を積んでいきます。これはじゃあ、これくらいの細さやったら大丈夫ですね。へえ。なんかほんまに、葉っぱの感じじゃなくて、細い太いで決めるってことですか？葉っぱと細い太いかな、だから。むずい、見分け方めっちゃむずい。ですよね。で、まずは、あの、さっきのハルジオンと一緒で、先っちょのところあるじゃないですか。うん、あの、二節目ぐらいまで。うんガンガン取るからこれからちょっとあっちにも生えてるやつ取ってもらわなあかんし、あんまりそんなになんていうかな、もしちょっと多めに例えば取ってしまったってなっても、うん、後であの処理するときにねこうちぎるんで、うん、葉っぱを、うん、花咲きそうななんか花っぽいやつついてるやつは取らん方がいいですか？そうですね、それ置いときましょうか。向こうの方が取れるかな。そう、いっぱいあるし向こう行こう、うん、そこの辺もそうなんですけどね。あ、この辺とかめっちゃ取れそう。そう、取れそう。これは取っていいやつ。これは違うか。いや、いい、いいです、いいです。はい、どうぞ。この辺とかも取れ。ここの辺に生えてる、ちょっとこういう感じのやつは全部ヨモギなんですよ。ちょっと違うかなと思ってもヨモギなんです。じゃあもうこの辺ちょっとガッツリ取っちゃう。ガッツリ、はい、行ってもらって大丈夫。よもぎ、なんかでもよもぎの香りしない。ちょっとあれやからちゃいますかね。だいぶ伸びてきてるからかな。なるほど。よもぎはね3月4月がベストですね。もうだいぶ伸びてきてるでしょ。これ伸びてきてるんですよ、うん、あのその時ってほんまにこれくらいの低いこれくらいの背丈の時に摘むのが一番柔らかくて香りがいいんですよね。なんかそういえば今思い出したのが、小学生の時に同じマンションの同級生のねお母さんが近所でよもぎ摘んでくれて、よもぎ餅作ってくれたんですよ。それめっちゃ美味しかった。いいですね。私も一回だけやるんですけど、美味しくなかった美味しくなかったでも美味しいんですよ。そう、本当にね。でもそのお母さん作ってくれたやつめっちゃ美味しくって、それなんか思い出しました。よかったですね、うん、いいよもぎを取ってくれたんかな。そうですね、うまいこと作りはったんですよね、うん、結構ね、よもぎどれくらい入れるかな重要なんですよ。太いかな、この辺。あ、いいですよ、いいですよ。あ、全部あの部屋で処理するときにより分けるんで、じゃんじゃんじゃん取っちゃいます。取ってください。どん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 取っちゃおう。ブンブン聞こえてるからどんどん取っちゃおう。そうですね時間的なものがありますからね。のためにあんまり長居してるとあ、でもこれ、あ、表あんまり匂いかからへんかったけど裏めっちゃよもぎの匂い。なんか俺も匂った今。匂った？裏めっちゃ匂いするよもぎ。うん、いい香り。これはよもぎ？あ、それはハルジオンですね。あ、ハルジオン、はい、とじゃあハルジオン取ります。はい、取ってもらっていいですか。一番ね、分かりやすいのはね、このね、一番ベストな、ベストっていうか、ちょっとふわふわしてるでしょ、これ、これがちょっといい感じ、なんか柔らかか、柔らかめな感じなんですね。春ちゃん、ひねれていいですか？あ、もちろんいい、いいですか。あともう一種類だけ取ってフィニッシュですから、はい、ここのあのレモンビーで、どれだけ時間使うかです。あの今日のランチはね、よもぎのジェノベーゼ。おお、やったー。もうちょっとなんか欲しい。食べたかった。食べたかったねー。残念。いいよ、なんかまた来よう。来てください、来てください、全然。あの、次はじゃあ畑関係なく、はい、料理を食べに来る？あ、いいですよ、全然。いや、そうです、料理食べに来たいですね。だって、和夫さん、あの、料理の先生やから。はい。そう、お料理の先生やから、お料理食べに行こうよ。いや、でもそう、まあまあまあ。料理もされるんですね。料理、はい。
何でもできちゃうっすね。ほんまに何でもできる。あのなんか DIY みたいなね、看板作るのもできるし。そうですね、私自慢したいのは、はい、あの部屋のキッチンの電子レンジに乗ってる台を自分で作ったってことが一番の自慢です。それじゃあ後で撮ろう。はい、まあ、あと本棚とかもですけどね。それ後でじゃあ写真撮って載せましょう、はい、どうぞどうぞ載せてください。何ならめっちゃ高速でよもぎ撮るそうですね、すごっ。これぐらいやったらいけるかな、うん、大丈夫だと思います。はい、じゃあ最後に雪の下を撮ります。雪の下知ってますか？知らない、聞いたことないです。見たらわかるんじゃないですか。これです。なんか見たことあるような気がする。結構な花咲いてるんですけど、これをこれは雪の下の花ですか？あ、そうです。へー、かわいい。かわいいですね。はい、ちょっと日陰とかに咲くやつなんですけど、これね、天ぷらしたらめっちゃ美味しい。へー、これはなんかね、何だったかな、ごめん、作ってたかな。中耳炎とかに効くらしいです。汁を中耳炎になった時に耳に入れる？入れたら治るっていう。雪の下。最近中耳炎とかなってないから。ほんまに。中耳炎とか子供の時ぐらいですよね、な。ですよね。で、あとこう、一応、生でも食べれるっぽい感じなんで。雪の下。そうですね。あ、ちなみに、よもぎはね、血をきれいにしたりとか、へー、なんか胃腸の調整をしたりとかするから、すごくいい、常用、常食するのがいいらしいです。なるほど、うん、これぐらいにしときましょうか。オッケー、いっぱい取れました。わーい、わーい、わーい、すごい。いっぱい詰めたのでお家に戻ります。すごい楽しみ、ね、楽しみ、はい、よし、お疲れ様でした。もう今の食べ息が。面白くないのか、面白い。なんか私思い出した、子供の時ようダジャレ言ってる父親がめっちゃイラついとったけど、もし言ったらダジャレ言うもん、もし言ったらダジャレ言うもん、言うもんなんだ。若い時はそれにイライラするもんですね。めちゃめちゃイライラする。もしかしたら今のところを流したらイラッとされるかも、はい、あそうかも。イラッとした人は若いってことですね。心が若い。さっきの心完璧の体験だ。そうなんですか。あ、もう心完璧ですもん。だから絶対イラッとしないです、大丈夫。よかった。ちょっとは心的にはみんな同世代なんで、よかったらいいかな。みんな完璧抱えてる感じでいきましょう。あ、アリがおる。アリ。あ私も部屋もね、はい、アリが出る。3階やん。へえ、登ってくる。壁とか部屋の中に3階まで登るんですよね、アリって。そう、私も知らんかったんだけど。へえ、そうなんや。アリすごいな、脚力。アリって身体能力すごいんですよ。アリ話です。ほんまや、アリの話しかせんから。電車いい感じやし、景色綺麗やし、ここの景色すごい好きで。みんなここで泊まって、ね、景色を見張るんですよ。ほんまにめっちゃ綺麗。ですよ。でね、なんかね、あの左の方にある、うん、ちょっと高い、ちょっとだけ高い、ね、山あるじゃないですか。あれなんか日本遺産らしいです、ね。あ、う、れ、ん、？NHK がなんか撮影来てたって言ってました。あれやと思うんですけどね。あれであれじゃなかったら面白いですね。もう面白いですよ。でもここのここの駅で降りて、うん、降りてあの山目指すって聞いたから。実はこの辺ってすごい歴史的なところが、ゆえのあるところが多くて、それこそあの青谷遺跡とかね、昔あの奈良の天皇さんとかが、はあ、別荘みたいなのがあったりとか、なんかあるんですよ、結構。実は地味に。そんなんも行きたいな。文化遺産とかあるから。行きたいけど、そんなんで撮影したらあかんのかな。あ、そうなの、青谷遺跡はね、ちょっとその個人の所有地なんていうから、あ、そうなんや。許可をも
山登りはいい。山登りはいいです。結構今めっちゃ山みんな登りに行ってるんで。地味に見どころはありますよ。ここが楽しい。オッケー、じゃあランチはこれをお料理して、はい、食べましょう。はい、食べましょう。はーい。